Good day, ladies and gentlemen. I'm Briareus Kerensky, and welcome to the first hour play of Samurai Maiden. This is the game I was talking about during my Tactics Ogre first hour play. I haven't bought the limited edition, and I don't think there is even one. This is the Japanese version, and according to PlayAsia, I haven't bought that from them though. This one has English, so good. The standard edition did contain a DLC code which I already redeemed, as well as a download code for two songs from the soundtrack. And as you've seen their logo on screen, the developer Samurai is... Oh, good, good. Oh, okay. And the developers are Shade. Who are the guys behind the Bullet Girls... and Gangnam Pixies. I would rather forget that one. And now that I checked that, the intro screen didn't particularly look good. The graphics look a bit blurred, like they aren't at full 1080p, and this is a standard PS4. They don't look as sharp as I was expecting, to be honest. そして、どうするの？あなたは誰なの？声が聞こえないよ。The graphics look well defined, at least the model on screen looks well defined. I went for the PS4 version mostly because of the frame rate. This is available on Switch and PC as well as PS5, I think. Also, I wanted to play this because basically, with no Serran Kagura available anymore, maybe this could become a decent, beautiful girls franchise. Maybe the three are good doing let's say, iterating on games. とにかく少しでも安全なところに移動しなきゃ。それにしてもなんでこんなことになってるのよ。夢ならマジで今すぐ覚めてほしいんだけど。誰かいませんか。止まれ娘。よかった、人がいた。いや、あんまり良くはないのかこの場合。でもよかった。おじさん、早く逃げなきゃ。ここはまだ安全っぽいけど、時間の問題だよ。あっちはもう焼け崩れ始めてるの。貴様、光秀の手。 So yeah, I was gonna say, oh, this is Nobunaga, and judging by the name, that guy is Nobunaga. それより、どっちが出口か知ってる？一緒に逃げましょう。待て、静かにしろ。え？I was right. I don't know much about Japanese history, but I think this is where
Nobunaga was burned to death by his like second in command. What? あの人たち、誰かを探してるみたいだったけど。娘よ、お前が光秀の手のものでないのなら、今出ていくのは得策ではない。どうして？さっきの連中に殺されるからだ。ほら、ちょ、冗談もいい加減にしてよね、おじさん。それより、スマホ持ってたら貸してくれない？私のは電波が入らなくって。救急車？消防車？何でもいいや、とにかく呼ばなきゃ。スマホ？意味がわからん。意味がわからないのはおじさんの方でしょ。おじさんがここにいたいなら勝手にすればいいでしょ。 Lip-syncing ain't great, but facial expressions are hilarious. Not quite on par with Mirage Sessions, Fire Emblem Cross, Shin Megami Tensei, but quite good nonetheless. Eh? Oji-san, sore maji de itteru no?だのなんだのと好き勝手言ってくれる。まあ事実だよな。じゃああの人たちが探してるのっておじさんなの？そうだ。あ、そういえばおじさんの名前聞いてなかったよね。人に名前を聞くときは自分から名乗るものだ。あ、私は玉織紬、見ての通りただの JK よ。Okay, I've read about this absolutely trash translation. That said, I am a JK, meaning high school student, and she go, and in the English translation she goes, "Hey, I'm Gen Z." Absolutely bad translation.聞いての通り。Not to mention that you absolutely date this game in this piece of time. Say, oh, I'm a high school student, or I'm still in school, without citing Gen Z, it would have been fine. 娘、邪魔をするなよ。間違ってお前まで殺してしまっても、way too much in this video. 俺は責任を負わぬ。あの、もしかして本物の織田信長？そう言った。天界人のあろうかたが諦めの悪いことだ。もう死ぬしかないというのに。Well, no, you are kind of trash at searching for people. ここって本能寺なの？そうだ。今日って
思い出せ、私。そうだ、思い出した。今日って天正10年の6月2日？うん。織田信長？本能寺？6月2日？もしかして私戦国時代に来ちゃったの？ちょっと待ってよ、戦国時代？ないない、ありえないって。おー、オートプレイ turned itself off after the loading screen。 じゃなかったら夢よ。そうに違いないわ。 Not to mention why was there a loading screen。 お前が何を言ってるのかさっぱりわからん。逆になんで信長さんは落ち着いていられるの？マジで火事だし、あれでしょ、命を狙われてるんでしょ。ジタバタしたところで始まらんだろう。この程度の危機、今までいくらでも切り抜けてきた。いや、今こそジタバタしようよ。マジでヤバいって。信長様。ん？誰だ？よかった、ご無事だったのですね。いいよか、忍びが何のようだ。急ぎ、信長様にご報告したいことがあって参じました。今忍びって言った？忍びって忍者のことだよね。この衣装もコスプレなの？よくできてるな、めっちゃ可愛いし。こういうのどこで売ってるの？それとも手作り？あなたはどなたですか？どうして信長様と一緒に。あれ、何、私がどうかした？あー、調律の巫女様。え、調律の巫女、それなんだっけ。最近どこかで聞いたような。間違いありません、調律の巫女様です。ああ、何？どういうこと？いいよ。この者が誰か知っているのか？わかるように順を追って説明を。なんだお前たちは。うお。おじ様はちょっとどいていてくださる？私たち、そっちの女の子に用事があるの。鋼さん、そのお方は織田信長様ですよ。そんな失礼な。この男が誰だろうが、わらわたちには関係ないのでな。なんだか大変なようだが、そっちの問題はそっちで何とかしろ。小耳さんも、信長様を怒らせるようなことは控えてください。天下武武の織田信長様ですよ。知らん。で、本当にその娘が調律の巫女なのか？はい、間違いありません。お告げで見た通りの姿をしてらっしゃいますから。ふーん、これがな、わらわにはとてもそんな力を持っているようには見えんが。えい、静かにしろ。これでは何が何だかわけがわからん。申し訳ありません。俺に報告があると言ったな。分かるように順を追って説明しろ。私もそれ聞きたい。はい、ですね、ビルディングファイアー。いいよちゃん、そこまでよ。オッケー。事情を説明してる暇はないみたい。え、いかん、いつの間にかすっかり義害に取り囲まれておる。長々と話しすぎたか。意外？何それ？あれを見ろ。
何あれ。魂を失った亡者の慣れの果てだ。聖者を見れば見境なく襲いかかり命を貪る。光秀の陛下、ついにここまで追ってきたか。信長様、勝手ながら信長様の所蔵から魔を払う力があるという刀をお持ちいたしました。どうぞこれを。それはこの娘にくれてやれ。見れば丸腰のようだ。俺はこの左文字があれば十分だ。わかりました。では調律の巫女様、どうぞこれをお使いください。刀？これ真剣じゃない。使えってこんなものどうしろって言うのよ。死にたくなければ戦うしかあるまい。自分の命は自分で守れ。そんな死ぬって。俺はこんなところで死ぬわけにはいかんのだ。戦うのなら俺の後についてこい。行くぞ。ちょっと待ってよ、あんなのと戦うなんて無理だって。 Yes, I haven't gone through the tutorial yet. こんなのが当たったら死んじゃう。そうよ、だからお願い、今は戦って、後でちゃんと説明するから。迷っている暇はないぞ、腹をくくれ。でも戦えって言われてもどうすればいいかわかんないよ。大丈夫です、これから戦い方をお教えします。それに私たちが巫女様を守りますから安心してください。では参りましょう。Loading times are quite long. And this game needs to be installed on the PS4. Okay, they look more defined here in the battle sections. R3 locks onto enemies. So there is... Okay, the dodges are one.
このまま進むのか。しっかり見極めないと。See photo mode. I'd like for the target lock to automatically switch to something else. Hagane-san, Onega, Mimi-chan, makase da yo. Toureru yoni natta zo. Nobunaga-san, doko made saki ni itchatta no? Ore no ato ni tsuite koi, da nante itte. Watashi tachi置いてけぼりじゃないの。信長様はいつも先陣を切って戦に飛び込むお方ですから。はあ、夢なら早く覚めてほしい。でもあちこちすりむいたのに普通に痛いし、やっぱり夢じゃないのかな。静かに、あれを見ろ。あの人、これまで相手してきた骸骨の人たちよりずっと強そう。他の気概と違って、あそこから動く気配がないな。あれを倒さねば先には進めなさそうだ。はい、いや無理でしょそんなの。お主、調律の巫女なのだろう。あれくらい倒せなくてどうする。またその巫女の話になるの。仮に私がその調律の巫女ってやつだったとしても、無理なものは無理だってば。でもあれを倒さないと奥へは進めないわよ。なるほど、巫女様からすれば自らの手を煩わせるまでもない相手かもしれませんが、私たちにとっては十分強敵です。あの、私の話聞いてた？それに立ってるだけの人にこっちから切りかかるのもどうかなって。あの人、倒さなくちゃいけないの？何度も言うが、あれは人ではない。気概といって、生きたいという欲望に操られているだけの人形だ。近づかなければ襲ってこないんでしょ。だったら近づくのやめよう。残念だけど、その選択肢はないの。だよね、そう言うと思った。これが夢なら本当早く覚めて。そうは言っても巫女さん、なかなか強いじゃない。私はあれ相手に引けを取るとは思わないけど。そう、剣術はちっちゃい頃から仕込まれてたから、実はちょっとだけ自信があったりするんだけど。強いのはおそらく奥に控えてるあの一体だけよ。巫女さんを中心に私たち全員で戦えば勝機はあるわ。鋼さんの言う通りです。巫女様が一緒なら必ず勝てます。天才であるわらわもついていることだしな。大した敵ではあるまい。みんな好き勝手言わないでよね。で、しつこいようだけど本当にやらなきゃダメ？はい。分かった、分かったわよ。やればいいんでしょ。どうせやるんだったら思いっきりやってやるわ。このまま進むのだ。敵が出現したぞ。なんてちっとも怖くないんだから。よーく相手の様子を見るのだ。周囲を警戒しましょう。一網打尽にしちゃおうかしらね。
もののけ大使なら手慣れたものだ。もう少しで倒せそうよ。真剣の扱いにめちゃ慣れてきたかも。So, I think Dark Souls / Elden Ring is talking. Oh. And I keep pressing circle to dodge instead of R1. 無事、任務完了。Hopefully I can remap controls. やった！さすがは調律の巫女様です。私の力かどうかはともかく、なんとか勝てたみたいね。マジ死ぬかと思ったけど。お疲れ様。もうこの辺りに義害はいないようね。じゃあ事情っていうのを説明してくれるのね。一体何がどうなってこんなことになってるの。俺も聞かせてもらおう。信長さん、どこに行ってたのよ。お前たちが遅いのだ。待ちくたびれたぞ。あのね、信長さん、女の子に対してそういうのってどうかと思うわ。そんなんじゃモテないよ。モテない。女性に好かれないって意味。俺は性質が1人、側室が8人いるが足りんか。だったらお前も側室に迎えてやってもいいぞ。は？奥さんが9人もいるってこと？信じらんない。断じてお断りよ。そうか、ではこの話は終わりだ。そっちの話を聞こう。報告があると言ったな。何が。はい、実は先日夢の中でお告げがあったんです。本能寺の地下に冥界という場所があって、そこで魔王が蘇ろうとしていると。魔王だと。信長様が上洛するために本能寺へ向かったのは知っていました。ただの夢とも思ったのですが、それでも万が一のことがあってはと思い、こうして浜の刀を持って馳せ参じたのです。信長様に報告した上で調律の巫女様を探そうと思っていたのですが、まさか一緒にいらっしゃるとは思いませんでした。それでこの者たちは。私と同じお告げを受けた人たちです。ここで出会いました。そうか、同じお告げを、ではイオが見たというお告げもただの夢ではなさそうだ。私もそう思います。 Well, yes, it was a prophecy. それで未来から使わされたのが魔王を倒す力を持つ調律の巫女様です。私たちはお告げで調律の巫女様を助けて魔王を倒せと言われました。え、私？いいよ、ご苦労だった。それだけ聞けば十分だ。俺は行く。信長様、行くってどちらへ。おそらくこの茶番を画策したのは光秀だ。天下を横取りしようにも自分一人の力では俺にかなわぬと悟って魔王を蘇らせ、その力を利用しようというのだ。明智様が。事実、周囲は光秀の軍勢に囲まれておる。そして本能寺の地下で魔王が蘇ろうとしているだと。光秀以外誰の仕業だというのだ。だとすればこれは織田家の、いや
俺の問題だ。光秀を見つけ出し、俺の手で始末をつけねばならぬ。では、私もお供いたします。お前はお告げを受けたんだろう。調律の巫女を助けろ。はい、その通りです。それが正しいと思うのなら、お前の使命を果たせ。俺には俺の果たさねばならぬ野望がある。私の使命、自分で決めろ。光秀ごと魔王も俺が倒してしまうかもしれんが、その時は文句を言うなよ。ではな。ああ、言ってしまわれた。ずいぶん身勝手なおじさまね。よほど自分の力に自信があるのかしら。放っておけ。あの男の言う通り、わらわたちはわらわたちの使命を果たすだけだ。あのおじさまも味方に引き込めば戦力として期待できると思わない？それこそ必要がない。予言にはあの男の名は出てこなかったのだからな。調律の巫女とわらわたちだけでなすべきだ。あの、聞いてもいいかな。その蘇ろうとしている魔王ってどういうものなの？かつて世界を滅ぼそうとした存在らしい。ああ、やっぱりそういう系の魔王か。そうだよね、そういう話なんだよね、これって。巫女様、どうされたのですか？悪いんだけど、人違いじゃないのかな。私、ただの女子高生だよ。魔王を倒す力なんて持ってないもの。I absolutely despise that Gen Z thing. I really doubt that girls go around, hey, I'm just a Gen Z girl. 普通の女子高生なんだってば。女子高生が何かは知らぬが、お主、未来から来たのだ。 It's like they are afraid of the concept of a high schooler being in a video game now. At least in English speaking countries. Why is that a problem? Considering that this game is quite tame from what I saw.あなたを助けるために来たよ。 I don't really get this Gen Z. そういえばそっちのお主、イオだったか。いいのか、あの男を追うなら今だぞ。いえ、私はお告げの使命に従います。信長様は私がいてもいなくても大丈夫でしょうから。私も調律の巫女様のお供をします。あなた一人には背負わせないわ。安心して。ありがとう。そうだ、自己紹介がまだだったね。私は玉織紬よ。私はイオって言います。織田家に仕える忍びですが、今は巫女様のお供ですね。私は鋼、別の世界から来た忍者よ。私の場合はお告げじゃなくて雇い主から受けた任務だけど。え、別の世界から？そうよ。まあ、私がどこから来たかなんてどうでもいいじゃない。全然どうでもよくないけど。じゃああなたも別の世界から来たの？そうだ、わらわは大春日の小耳岬の早姫という。ご先祖の予言を受け、魔王を倒すためにこの世界に来た。なんて？大春日の小耳岬の早姫だ。長どこまでが名字で、どこからが名前なの？あの、私も覚えられなかったんで、小耳さんって呼ばせてもらうことにしました。わらわの美しくて由緒ある名前を覚えられんとは嘆かわしい。
仕方がない。呼びやすいように呼ぶがよい。イオちゃんに鋼さん、それに小耳ちゃんか、よろしくね。ねえ、この階段の先に魔王がいるの？お寺の地下ってちょっと怖いかも。この下は冥界へとつながっている。冥界？さっきも言ってたけど、何なのそれ？お主たち俗衆に分かりやすく言えば、地獄のようなものだ。地獄？私たちこれから地獄へ行くの？やっぱり帰っていい？気が進まないのは理解できるわ。でもそういうわけにはいかないの。お姉さんと一緒に行きましょう。きっと楽しいわよ。さすがに騙されないよ。はあ、また骸骨の人がたくさんいるのかな。血の池地獄とか見たくないよ。待ってください。何かおかしいです。気をつけてください。おかしいって話なら全部おかしいんだけどね。何？どうしたの？気をつけろって言われても。地震？うむ、魔王が蘇ろうとして冥界全体が膨張しているのだ。説明してくれるのは嬉しいんだけど、冷静に分析してる場合じゃないでしょ。この地震かなり大きいみたい。あら、これはちょっとまずいかもしれないわね。地盤が崩れ、捕まってください。巫女様は私の命に代えても守ります。地面が崩れて、落ちる。Oh, finally the introduction. Check one, two, break, go, break down. What's up, Jimmy Morio, never knows. Shippujin, dai, mashite, yabai. Isa, choto, never, never, ever.You know, after these few shots, I think this is what Serran Ninin should have been. Or even...What was its name? The one with the girls turning into weapons. The other... terrible game on the Vita. I remember the title when I stopped playing this.Valkyria Drive.遊びやすいように変更しよっと。Preset.
and no preset has dodge on circle, so I'll just skip preset say and お着替え完了だよ。お着替え完了だよ。This is the DLC costume. And the camera doesn't go lower than this. <音声>雰囲気が変わるよね。準備を怠ることなかれ。 Okay, apparently nothing particular. Equip weapon, let's see. Oh wow, it's not like I have a lot. よし。 準備を怠ることなかれ。 Wow, it even costs more. 体の各所に忍具を仕込んでいます。 みんなと過ごせるのもいつまでかな。 隠密行動は ちょっと苦手なんです。 This is exactly what you want to hear from a ninja. みんなと過ごせるのもいつまでかな。 I'm into okay, gallery. The difference between gallery and album. Okay, that's. Does it also save? I think so. I don't see any option to save. いちごパンツで本能寺の変。1582年だからいちごパンツか。天正10年6月5日。 So if I understood correctly, she read about Nobunaga wearing. 織田信長にも失礼だよ。戦国時代の武将が underwear with strawberries. And not what she, what he ate. だから暗記だけの語呂合わせって嫌いなんだよな。こんなの覚えられるわけないじゃん。ねえねえ紬、帰りにみんなでカフェに寄っていくんだけど、紬も一緒に行かない？ああ、ちょうどいいところに来た。ね、本能寺の変って何が起きたか知ってる？え？うーん、知らない。だってそこまだ授業で習ってないところだもん。 そうだったっけ。じゃあ私だって知ってるわけないじゃんね。いやでも期末テストの範囲には入ってるっぽいし、今から予習しておくべきか。どうしようかな。何？居残りでテストでも勉強？勉強なら家に帰ってからすればいいじゃない。もちろん家でもするよ。でもあんまり早く帰るとおじいちゃんが剣術のお稽古しろってうるさくて。
あー、紬のおじいちゃん、道場を継がせようとしてるんだっけ。 You can close your mouth, girl. 道場って言ったって、門下生もいないのよ。今の世の中、剣術じゃ食べていけないもの。剣術よりも日本史のテストってわけか。現実は厳しいね。そういうこと。だから今日はごめん。みんなで行ってきて。ま、しょうがないか。次は絶対に付き合ってね。それじゃ。うん、ありがとう。私の分まで楽しんできてね。はあ、私もカフェ行きたかったな。おっと、ダメダメ。せっかく誘惑を振り切ったんだもの。勉強に集中しなくちゃ。ご褒美やテストを乗り切った後ってことで。よし、真面目にやるぞ。教科書を用意してっと。で、いちごパンツの織田信長さんか。この人も漫画とかドラマによく出てくるよね。実際はどんな人だったんだろう。By the way, yeah, she was talking about Nobunaga's underwear. 飽きないのかな。みんなでおしゃれなカフェで話し合えばいいのに。やっぱり戦争なんてない方がいいよね。とりあえずは戦国時代に生まれなくてよかった。調律の巫女よ、調律の巫女の末裔よ。だ、誰？教室には私しかいないのに、どこかに隠れてるの？いたずらのつもり？魔王に会うのです。 Okay, I'm gonna skip ahead. で、気づいたら本能寺にいて、信長さん、イオちゃんと一緒に。あの二人なら心配ないと思います。そうなんだ。巫女様が現実本当の。それにさっき、はい、天正10年ってせじゃなくて、私は今分かったこと。巫女様は、いや、今の話、その誰かわからない声は多分なんて言ってるのかよくわ、でもそれだ。そんなことはありません。それに珍しい。うつけ者。ああ、アホ毛ってことか。これいくらセットしても跳ねちゃうんだよね。オッケー、失礼しました。あの、私にとっては That makes the hairstyle eccentric and extravagant, said decide tail girl. あの、いいよいいよ、気にしてないから。失礼なことばかり言ってしまって。気にしてないってば。そうか、それぞれの困る。あの、マージなんて言う。だったらそうよね。でもそう、はい。じゃあさ、私がっていうか、だえ、マジ。あの、はい、マジ。やっぱり夢だったことに。これ以上恥をさらすわけには参りません。うわあ、やめてやめて。せっかく前向きに考え。でも、多分他の。はい。I hope we get into the mission and not, okay, and not another dialogue scene. Io-chan, よろしくね。心して参りましょう。
こんな時はあれを使えば。So another thing I discovered while reading is that pose and if you look at her underwear, it's hidden while posed. Yeah, thank you. I already knew that. Oh, built-in gallery, nice. Oh, I need to jump. Ah. Exploring means anything in this game, apparently not. Ooh, she's drenched. It's a texture over her standard clothes, so nothing particularly fancy. Didn't want to jump down that this way, but yeah, I'd like to have a life bar for this enemy. This kind of not even mid boss, quarter boss maybe.
足元に注意してください。ここは慎重に進もう。とやばっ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 。敵が出現しました。注意を警戒しましょう。私でもやれるんだよ。ドドヤ。 I don't know what's that。 気配が変わった。気をつけましょう。気合を入れ直した方が良さそう。中身のない忍術は惨めですよね。ミコ様、それは何ですか？あ、ごめんごめん。I thought it was just an illustration or something like that。でも、わかるわけないよね。通話はできないし、どう説明したらいいんだろう。そうだ。これはね、思い出を残すことができる道具なんだよ。こんな感じで、風景を絵にしてくれるの。すごい。思い出が絵になるなんてすごい道具です。さすが巫女様です。写真って言うんだよ。一緒にやってみる？え、そんな恐れ多いです。いいんですか？もちろんだよ。大げさだな。ちょっと待ってね。今カメラを。巫女様。はい。記念すべき巫女様との初めての思い出です。せっかくなので意味のあるものにしたいです。うん、巫女様との初めて。そうだ、一緒に特訓しませんか？特訓？
巫女様はまだ戦いに慣れていないご様子。僭越ながらどこかで私の技をお教えしたいと思っておりました。それを二人の最初の思い出にしたいのですが、ダメでしょうか？うん、構わないけど。よかった。では巫女様、早速武器を持ってください。ちょっとイオちゃん、巫女様、お疲れ様でした。 OK, once again I'll skip. スパルタ？ものすごい先生。そんな、巫女様。うん、はい。 Yeah, Agro and Sparta, yeah, well, passable translation, because the concept of Sparta, well, it's Spartan, yeah, you can say Spartan, but it's not really in common parlance. Or maybe after 300 it is. Oh, these also unlock combos, nice. Let's see the memories. Okay, memory 1 is not exactly 1, apparently. And I really hope. 隠密行動はちょっと苦手なんです。It's safe. Let's see if I return. 侍メイデン。Okay. Apparently it did. So, as I said, I will review this game. I don't think it will be massively long, maybe 10 to 15 hours. So, it should be out maybe before Christmas. Maybe. I don't really know. Doesn't look particularly deep, but it doesn't look shallow either. I had a way worse first impression from Valkyria Drive and Serranin. So yeah, let's see how it goes. And in the meantime, I hope you have enjoyed this video and you'll stick around for more. Briar Oskarensky, over and out.